なんか黒いのあるけど何あれ？はい、というわけでここにあるのは何なのか。これがラニの体と言われています。これラニの体です。ラニは魂を移動させて、今の姿になっている。デミゴットは髪が赤いっていう話。これがもう一般的な通説なんだけど、ラニーって髪の毛白いよね。なんで白いのっていうと、あれラニーの本体じゃないんだよねっていう話。で、本体はもうすでに、ここにあって。で、いわゆる魂と体っていう風に分けてあるような話になってます。で、なんでラニーは自分の体を殺したのか。って話なんだけど、そもそもこの世界って死ねないんだよね。死ねない。転生しちゃうから。死ねなくて。魂と、要は体を同時に滅ぼさないと死ぬことはできないんだよね。で、ラニは、すごく優秀な子だったんじゃないかっていう説が濃厚なんだけど、ラニの体ともう一人のデミゴッドの意識を殺す、精神を殺すことで、大いなる意志というやつから逃れたというお話になってるんじゃないかっていう推測がね、割と濃厚じゃないかなっていう話があったりします。この辺はね、ほんとね、深く考察していこうと思ったら、アイテムのテキストとか、いろんなものをね、確認していかないといけないんだけど、いずれにせよ、ラニっていうのは、その2本指に使えてるアセビトを、少しね、最初、馬鹿にしてるわけじゃないと思うんだけど、まだ2本指に君ら使えてんのかいっていう言い方をしたと思うんだけど、そういう意思からは違うね、世界線を目指している。っていうような形になっております。はい。というわけで、いずれにせよ、獲得したアイテムですね。これを、月の女王らに捨てた肉体に刻まれた、呪魂。月の女王らにの捨てたから、肉体に、刻まれた呪魂。ムカデ傷の血管とも呼ばれる。呪魂はデミゴッド最初の死に刻まれ、円環をなすはずである。だが、デミゴッド最初の死者は二人あり、呪魂は二つの血管となった。ラニは肉体だけの最初の死者であり、故に死王子は魂だけの最初の死者なのだ。っていうふうに、記載があります。要はこういうとこから、過去に起きた事件なんかをこう推測して、現在今何を狙ってるのかっていうのがわかるように一応このゲームはなってるんだよね。だから一般的な作品と違ってストーリーがね、本当にわかりにくいという声があるんだけど、実はその読み解いていくっていう部分まで込みで、楽しんでもらう作品になっている部分もあるっていうのをちょっとね、断片的に紹介しておきます。はい。で、あと獲得したのがタリスマンだね。星見少女の伝承、知力を高めるという形になっています。これで知力と信仰を高めるね、系統のアイテムが獲得できました。で、まだ言っときたいところがあるんだけど、一旦どうしようかな。ちょっと、うつしみちゃん強化してこようか、せっかくだし。さあ、ついに ロデリカとお話をする機会が、できました。ありがとうございます。というわけで、こちらですね。こっちが普通に博士ズランで強化する一般的な位牌。そして、こっちが、いわゆる特殊位牌だよね。名前がついてるやつらの位牌になっています。で、今回はとりあえず、うつしみちゃん、どうしようかな。プラス5、6、6、6までは、いつでも強化できるし、ちょうど、あれ、ルーンがなくなったから、6まででいいや、正直。そこまで強化するとね、ちょっとあれなんですが、現状一応今の段階でも最大強化まで持っていけます。うつしみに関してはね。できるんだけど、ルーンの節約兼ねて、ちょっと6までで、今回は運用していこうと思います。ちなみに、円卓戻ってきたんで、ちょっとこっち行っとこうかなと思うんだけど、はい、ロジェルがもう話ができなくなっちゃったね。で、この下。よ。甘すぎるんだよ。その立ち回り。甘いんだよ。はい。聴取者の舌というアイテムが獲得できました。これ正直最初からね、獲得ができます。で、これ何のアイテムなのっていうと、オンライン繋いでる時に侵入者をどんどん歓迎しますっていう、アイテムになってます。
オンラインとかでマルチプレイとかね、そういうのが大好きな人たちは、まあ使いながらね、攻略したりとか、そういうことをされてる人も結構いるっていう話なんだけど、聴取者の舌を使ってもらえばですね、侵入のクールタイムとか、そういったものを減らせるよというものになってます。マルチプレイしてる人、例えば、ホストがいて、で、白霊を2体呼んでるとかね、味方をオンラインのプレイヤーを召喚できるんだけど、そういう状態にしている人のところにしか侵入者が今作行かないようになってるんですが、ソロでも聴取者の舌使ってもらったら侵入が来てくれるというお話でした。はい。まあ、バンバン来るから逆にきついと思うけどね。まあ、そういうプレイも楽しめるよというふうになっております。はい。というわけで、ここだね、ノクテラスの滝壺じゃなくて、エインセル川の本流というところに、ラニーイベントの続きをね、見るために進めていこうと思いますので、向かってください。はい。で、エインセル川の本流に着いたらちょっと戻って、ちょっとね、ちょっとだけ戻る。はい。小さなラニをゲットいたしました。これはちょっと怪しいよね。で、ここのかがり火に座ってください。はい。アイテムがあったところのかがり火に座る。すると、一番下、小さなラニに話しかけるという項目が出てきます。これ3回話しかけると、お前、存外しつこいやつだなと。はい、魔女ラニを弾かしめたやつに協力。このラニを弾かしめたという輩をですね、今から懲らしめに行くために、ノクテラスの滝壺に向かってください。で、このままずーっと奥に、進んでいっていただきましてですね、こんなカエルちゃん無視無視。無視を無視。はい、ここまで行くとですね、災いの影というものが出てきます。魔女ラニが刻みに行くぞだもんな。うっそ、今の当たってる？まあ、ちなみにパリーも取れるっちゃ取れます。いや、今の当たってる？はい。で、ローリングでスタブを取る。はい。このモーションが来たら、ローリングして、バックスタブ。まあ、ガン立てでもいいんだけどね。ガン立てでもいい。こういう感じ。個人的にはね、ロックオン外した方が取りやすいかな。はい。距離維持して構えたら、はい、ローリングして、見事な戦いだった。はい。捨てられた王家の鍵というものをいただきました。で、さっき、ブライブとイジーに愛してるって伝えてくれっていう話をしたと思うんだけど、今の姿ってどう考えてもブライブなんだよね。どう考えてもブライブだった。でも、ブライブ自身とその災いの影っていうのは一応別のものなんだということがなんとなくわかると思うんだよね。要は、大いなる意志に操られてる部分の意識みたいなのは、多分同じ人物だとは思うんだけど、そういう意識を持ってるブライブと、普段ラニを守護してるという意味合いでのブライブ。この2種類がいる。で、多分同一人物だと思うんだけど。で、もう一つ、イジ。イジって鍛冶屋さんだよね。ここにいた鍛冶屋、軍師イジなんだけど、なんでセルブスの名前言わないんだろうねって感じするじゃん。って考えると、結局セルブスはラニに一服持ってやろうとしてたっていうところとか、バレてんだよね。バレた上で、まあ一応、まあ近隣の住人として、あるいはまあわかんない、なんかの因縁があるのかなと思うんだけど、そういうのを見抜いてるから、セルブスの名前が出てこなかったんじゃないかなっていうふうに思います。はい。まあ、複雑よな、この世界な。
複雑だと思うわ。はい、というわけで、ドクヌマに到着してしまいました。残念なお知らせです。ドクヌマに到着いたしましたということで、火を癒し用をセットした状態で、今からね、このドクヌマ探索していきたいと思うんですが、まあとにかくめんどくさいので、どうしようかな。まあいいか、探索していきます。はい、無色の胆石8。クイックステップ使ったりするのもありかなとは思うんだけどね。いや、これちょっと待って、足りないわ。多分足りない。今地図を手に入れたんで、お話ししておくと、ここに無色の胆石の鉢がありました。はい。で、順路こっちなんだよね、ここ。ここを目指していく感じになるんだけど、その道中に、いくつかこう、足の踏み場みたいなのを打ち上げていくスイッチが足元に、ポコポコ出てます。で、そこで、要は、ちょっと避難しながらね、進んでいくみたいな感じなんだけど、ここら辺にその全体像が見える、なんか上にね、乗って、リフトみたいなのがギュッと上がって、その上にモブが出てくるんだけど、そのモブがね、剣をくれたりとか、っていうのがあったりします。あと、こっちの辺だね、この辺かな、に、ここで出てきたボス、覚えてるかな？でっかい像が出てきた、ここかな？竜神兵っていうボス、さっき倒した、氷の雷を魔法をくれた、やつなんだけど、魔法じゃない、祈祷かな？くれたやつなんだけど、それと同じ形のやつがここに出てきて、もらえますが、まあ、もろもろ全部めんどくさいので、今回はスルーします。今回はスルーするんですが、いろんなね、アイテムがここはもらえるので、とりあえず今回はスルーしますが、この3番を目指して、走っていこうと思います。はい。で、さっき、災いの影、ブライブみたいな形をしたやつを倒した時にもらった鍵をですね、活用しながら、話をね、進めていけるようにしないといけないんですが、その最終盤のエリアがこの奥になります。さっきラニにもらった鍵を使って、レアルカリアだね、の、レナラがいたところ、あそこに開いてない宝箱があったと思うんだけど、あれを開封させることによって、中にその指輪が入ってるんだよね、指輪。つけることができない貴重品としての指輪が入ってるんだけど、その指輪を持って、この先のエリアに行くと、さらにね、奥まで、行けるようになりますよ、というような状況になります。今作でもね、腐敗マジでちょっと強すぎるよね、この HP の減り方。まあ、緊張感はあっていいなと思うんだけど、さすがにもうちょっと減少量減らさないとさ、これマジできついよね、普通に考えて。はい、というわけで、進行15を振っておけばですね、火の力を、および火の癒しを使うことができますので、ぜひね、皆さん、進行15を振って、序盤のうちはトライをしてみることをお勧めいたします。まあ、炎系武器が使いやすいように、そのまま進行系にするか、筋力系で育てるか、まあ、その辺が個人的にはおすすめかな。魔法使いの場合は、まあ、ぶっちゃけなくてもいいかなとは思うんだけど、あるとね、割と、こういう細かいところで便利だな、というふうになると思います。はい、で、ここ降りてってもらって、で、どうしよっかな。こっちにしよっかな。ちょっと、うつしみちゃんの出番かな。よっ。たまには、仕事してもらおうけ。いって。はい。で、この奥なんですが。はい、出てきました。こっちで戦わん？あ、やばいやつら来るな。あ、やばい、うつしみ死ぬ。 何の成果もないままうつしみが死んでしまう。なんでこんな当たんねえんだ。これはさすがにちょっとルーンの子活用して基礎 HP 増やさないと、ちょっとさすがにきついかもね。お、火力も上がったね。
聞かないよ。その攻撃は物理100%だと私は知っているんだよ。どうしよう。呼んどいて、ここで登ってすぐ火を癒しを入れて、で、食べられないようにこっち来てから霊体召喚して、で、先に雑魚倒しに行くか。追尾性能すご。よし、うつしみ。もう HP 半分ねえのか。よし。やーべえ、なんか変なやつ来てる。危な。巻き込め、呪霊。いやー。なんかいる。あ、やっちゃったかも。あぶねえ。よし。ふう。マジ強いね。強敵。撃破。はい。というわけで、黄金の種子いただきました。4個だね。あと6個で、だね。あと6個で。うー、痛い。やばい奴らに気づかれた。気づかれてない。はい、で、ここに、サソリの針という、探検があります。赤い腐敗だね。さっきの毒沼と同じ、ものを、付与させる効果を持った探検です。まあ腐敗が蓄積できたらね、そっからはスリップダメージが、かなり長い間入るので、蓄積ダメージ自体は強いと思います。が、まあ、ぶっちゃけ普通に当初出血狙った方が私は強いと思うかな。ちょっとやばいっす。あ、ちょっとやばいっす。マジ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 。危険危険。うん、てか。回復なさすぎワロタになっちゃうけど大丈夫か。まあ、マリガゾあるから、一回死んでもいいかもね。あ、死んだ。そういや、そういう、初動の攻撃ありましたね。よいしょ。さあ、うつしみちゃんも一緒に戦っていただきましょう。落とし子のアセル。アセルの薄葉の元になってるやつだね。で、これちょっと遅めロリーです。で、この距離感だったらもう、ローリングいらないかな。はい。顔面パンチ。顔面パンチ。今のは当たってますか？はい、ダウン取れちゃいましたんで、これはバンバン殴ってから致命を取ると思ったら取れませんでしたとさ。メテオが来るかな。メテオだね。これ、左側に走っていく感じかな。イメージ的には。右でもいいし、左でもいいんだけど。ああいう感じで走ってもらったら当たりません。このレンジで当たるのほんとずるいよね、この武器。2、3。
連続でくるんで避ける。で、地面が紫になったら危険なんで逃げます。一応ローリングでも回避できるけどね。2、3、4発来るやつも多分あると思う。はい、というわけで最大強化一歩手前の武器の前には落とし子もなすすべなくやられていく。あ、しまった。黄金漬け使うの忘れてるな。セットしとこう。さあ、というわけで、ちょっとね、封印の印が見えると思います。これがレアルカリアのね、ボス部屋にあった宝箱を開けて、アイテムを獲得しておかないと通れないようになってるっていう仕組みになってるんだけど、ここ、レナラがいる部屋にね、ある宝箱を開けてみましょう。捨てられた王家の鍵。そして、暗月の指輪をゲットいたしました。月の王女ラニの冷たいちぎりの指輪。暗い満月をかたどった大粒の指輪。月の王女ラニがその伴侶に送るはずだった。冷たいちぎりの指輪。この冷たいちぎりっていうのがまたなんか独特な表現だよね。どっちの意味なのかなっていう。冷たい暗月、その暗さ、冷たさっていうのがラニの一つの象徴ではあるんだけど、それだけかなっていうところもちょっとニュアンスとして感じる部分あるよね。冷たい、形だけのみたいなとこもあるかもしれないね。ラニが新人であれば、伴侶とはすなわち王である。そして指輪には忠告が刻まれている。何者もこれを持ち出すことなかれ。夜の彼方、その孤独は私だけのものでよい。だから冷たいちぎりに興味がなかったからこそ、ラニはこれをここにね、もう誰もそんな指輪、渡す相手いないからと。いないし、もうそんな指輪いらないしっていうぐらいのニュアンスで考えて、ここにね、多分幽閉してたんじゃないかなと思うんだけど、気がついたらセレンさん、えらいことになってるわ。魔女の奇跡と、これセレンの慣れの果てだね。はい、魔術学べます、一応。学べますが、ほっときます。怪しいやつなんでね、ほっときます。はい。というような形でね、物語が進んで、いきました。はい。というところで、今のちぎりの指輪があればですね、ラニはその先に、進んでもいいよというふうになっているという形になります。というわけで、先ほどのバリアが消えているのが確認できると思うので、このまま奥に進んで、地上にね、上がっていきたいと思います。まあ、くしくもね、白金の村が下の地域で、マップに映ってるのは上の地域だよって話したと思うんだけど、その上の地域にね、向かう、そういう転送装置になっています。ここのことだね。このエリアに向かいます。で、これ見てもらったらわかるんだけど、あっち側にね、月があるんだけど、よく見て。あっちにも実は月があるんだよね。一応見えにくくなってるというか、黄金樹によって隔たれてるんだけど、本来の月はあっちなんだよね。で、これが暗い月です。これ、エンディングにもかなり関係している重要なものなんだけど、特にね、まあ、なんて言うんだろう、それについて記載されてるものはないんだけど、2つの月がね、あるというか、ここのエリアだけ、このマップだけで確認ができるエリアになってます。まあ、ラニーが自分の拠点としてる場所みたいなニュアンスも多少あるのかもしれないね。もしかしたら。はい。で、ここに近づいてくるとですね、アデューラが出てきます。これ、ラニーのね、拠点の近くにいたドラゴンなんだけど、おそらくラニーを守護するためのね、ドラゴンなんじゃないかなっていうふうに思います。で、成功のかけらがバカほどあるし、フリーズした。マヌスセリスの大教会。大教会です。大きい教会だよね、本当にね。見たことないね、このサイズの教会は、このゲームでは。で、成功のかけらが、まあ、たくさん落ちていて、ここの穴の下がね、何やら意味深なので、後で入っていきたいんですが、まあ、拾えるものをまず拾っとくっていうのがね、このゲームの鉄則。拾えるものは拾っておく。はい。あ、ちなみに、今の、なんて言うんだろう、進行は黄金銃と
とか、黄金律とか、なんかそういうものなんだよね。雷とか、そういうのが信仰になってます。あ、ちなみに信仰系で出てくるものの中に、狂火とかっていうのもあるけど、まあそういうのも一応ね、要は、この世界における信仰の一つになってるんだけど、星見っていうものが、実は昔は、その信仰の一つだったっていう話なんだよね。これが星を見るその機会というか、です。はい。で、真珠島ももしかしたら、星見に関係した建物じゃないのかっていう話とかもあったりはするんだけど、まあ、それは一つ置いといて、要はそういうものがされてたっていうのが、なんとなくこう、印象としてね、ユーザーに与えられるような雰囲気をね、作ってると思うんだよね。昔は星見の方がメジャーなものだったんだけど、今は星を見る人がね、ほぼいなくなって、まあ、黄金時とか、そういうものが、民衆のね、信仰の、まあ、主になっているっていう形。まあ、正直、主になってるっていうよりかは、それを無理くり維持させようとしてるっていうのが、今回の作品の、ストーリーの中核になってるのかなって思う部分なんだけど、これに関してはローデイルあたりまで進んでいけばですね、結構詳細がわかるんじゃないかなと思うんだけど、今ちょっとそっち方面に行く前にですね、この彼女の勇姿をね、たたえて、指輪をはめていこうかなと思います。たまにはムービーでも見よっか。結局、ラニがやりたかったのはこれなんだね。2本指をズタズタに切り裂いてる。いわゆる大いなる意志とその使いのものを、傷つけることができるというノクロの秘宝。これを用いて、ラニが、遂行しようとしたのは、いわゆるこの2本指の意志っていうものとの完全なる決別だよね。決別を図るということを、ラニはね、直近の目標としていたわけです。で、このね、冷え切った冷たい人形の中に、まあ、ラニは意識を入れたわけなんだけど、まあ、その人形にね、指輪をはめてみましたということで、ラニがね、決して使うことはないだろうと踏んでいた指輪を、主人公がつけてみた。さあ、どうだ。